我が国はこれほど大規模な予防接種体制を経験したことがなく、医師会を中心とした接種体制の構築は必須です。日本政府は全国民分の新型コロナウイルスワクチンを確保するとしており、予防接種法の臨時接種の特例に位置づけられ、ワクチンが薬事承認され次第接種が開始されることになります。日本では当面3社、ファイザー、モデルナ、アストラゼネカのワクチンが接種可能となる見通しですが、ワクチンによってはこれまでのワクチンと異なる流通方法、保管方法が必要です。各ワクチンの有効性、安全性のデータもまだ少なく、注視していかなければなりません。我が国はこれほど大規模な予防接種体制を経験したことがなく、医師会を中心とした接種体制の構築は必須です。新たにワクチン担当に就任された河野大臣にも一両日中に協力を申し入れる予定であります。懸案事項というのは、現場の医療機関、医師、かかりつけ医と行政との連携、これをどのようにスムーズにするか、支障なくするかというのが懸案ではないですけども、一番重要な点だと思っています。河野大臣にはこの件に関しては初めていろいろお話を一両日中にする予定ですが、しっかりと全面的に日本医師会および全国の医師会は協力しますということをですね、改めて申し上げていきたいと思います。硬直的な仕組みではなくて、いろんな場面で予防接種が可能だという、そういう仕組みを作りたいなと思っています。医療従事者の接種率を上げるために日医として会長としてどのように取り組まれるお考えでしょうか。丁寧に説明をもちろんすることは大前提ですが、まだまだ副反応とかそういう情報が具体的には少ないですよね。それで諸外国の状況を見ながらリアルタイムに情報といいますか、データをまずは医療関係者に伝えていきたいなと思います。有効な結果が期待されておりますので、誤解のもとにワクチン接種をしないという選択がなされないように、正確な情報のもとに選択判断していただけるように力を尽くしていきたいと思います。